はい、こちら日本記者クラブです。ただいま静岡県の難波副知事が、リニア中央新幹線静岡工区の現状について、在京メディアを中心とした、報道陣に対して記者会見を、行っています。そういった面で人の手が入っておりません。その分だけ貴重な自然が残っていますし、県外の被害を埋めていきましょうよということ、それからゼロリスクを求めていないということですね。影響をゼロにしてくれなんていうことはないか、